ろです。くるくるくる、ただいまひろです。今日は誰がそんなこと気になんねん、 AV 小ネタあるある。今までね、いろんな AV あるあるお話ししてきたんですけど、まあ、今日は誰がそんなこと気になんだよっていうぐらいの、もうめちゃくちゃ小さい小ネタから、今まで話してきた重複しちゃうものもあるかもしれないんですけど、あるあるを話していきたいと思います。今日動画を見て、あ、実はそうなんだっていうことを知ったら、これから AV 見るのがもっと楽しくなるかもしれないので、よかったら最後まで見てってください。まずね、いろんなね女優さんが話してるから、もしかしたら知ってるかもしれないんですけど、撮影中はエアコンは使えません。真夏であろうと真冬であろうと、撮影中は音が入ってしまうのでエアコンは消えます。冬はヒーターがあるのでまだいいんですけど、夏はマジで地獄です。だから夏汗だくものとかは合うかもしれないですね、自然と汗かけるから。あと最近 AV 新法の関係で、撮影してから発売まで最低4ヶ月空けないといけなくなってしまったので、撮ってから発売されるまでがすごい先で、大体今って真逆の作品を撮ってるんですよ。季節が逆なんですか？逆です。私は7月ぐらいに忘年会系のものを撮った気がします。炎天下の中、忘年会を、そうです、撮ってるんですね。はい、夏はね、いいじゃないですか。暑いけど、まあ着て暑いの我慢するぐらいだから。冬に真夏の作品撮るのが地獄ですよ、一番。やっぱヒーターでもきついですか？外歩くのがね、どうしてもきついですよね。真冬にキャミソール着て外歩いてる人いたらどうですか？やばいですね。そう、それがちょっと辛い。あとは絶対 AV 現場にはポカリがある、ナタ豆茶がまあある。これは潮吹きセットですね。その2つが潮吹きセットなんですか？はい、ポカリで潮を吹ける人と、ナタ豆茶で潮を吹ける人がいると思います。あとはこれちょっと他のメーカーさんもわからないし、絶対全ての子に当てはまるってわけではないんですけど、私が所属してる SOD の SOD スターっていうレーベルは、なるべくマンゲは取らないでくれと言われています。実はパイパンにしたいんですけど、ユーザー様のためにもマンゲは残しております。やっぱ毛はあった方がいいって人が多いんですかね？かもしれないですね。でも意外とだってパイパンって流行ったの割と新しいじゃないですか。確かに。あと週刊誌とか撮るときって割れ目が見えたらいけないので、パイパンだと撮りづらいっていうのがあるみたいです。そうなんですか？はい、毛があったら割れ目を隠せるけど、パイパンだと割れ目が見えやすいじゃないですか、もうないから。だから一時期ツイッターでバズったりしたんですけど、偽まんげがあって、パイパンの人は偽まんげをつけることがあります。え、そうなんですか？そう、なんかウィッグではないけど、ウィッグのような偽まんげがあります。ついにそこまで来たんですね。そうです。でも本当にあの週刊誌って、まあ、いろんなポーズするから割れ目が見えないようにするの大変だけど、パイパンの人でも週刊誌に出れるという偽まんげさえあれば。面白いですね。あとは何だろう、男性の方でもしかしたら知らない人もいると思うんですけど、デリケートゾーン用ソープって知ってますか？ボディーソープとは違くて、デリケートゾーンを洗う専用のソープがあるんですよ。それは大体現場にあります。あとはデリケートゾーンを拭くためのウェットティッシュもあるんですよ、トイレに流せるタイプの。AV の撮影ってシーンごとにシャワーを浴びるんですけど、まあ、シャワーを浴びていろいろ準備してる間にやっぱり用を足したくなっちゃうことってあるから、でもまたそれでシャワーを入り直すのも嫌だし、でも清潔な状態で痛いからって時に、普通のウェットティッシュとかじゃなくてデリケートゾーン用のティッシュで拭くと、まあ、気持ち綺麗みたいな。あとこれも結構業界あるあるで、まあ、全ての人に当てはまるわけではないけど、男優さんについてで、ロリ系の女優さんにはちょっとおじさま系の男優さんがつくことが多くて、お姉さん系の女優さんには若めのショタ系っていうんですかの男優さんがつくことが意外と多い。ギャップの組み合わせ。じゃあまひろさんは、ロリ系に当たるんですかね？どちらかといえばそうだと思います。ちょっとおじさま系が多いですか？そうですね。なんかあとはデビュー作についてで、基本デビュー作の最初のイメージとかは白い服のことが多いです。
入学式の服ではないですけど、 AV 業界に入学するための服は白いものが多い。でそっから、まあ、いろいろその女優さんのイメージに合ったテイストになっていくんですけど、大体最初は白が多い気がします。私ただ山ひろも白着ました。以前 SOD 本社に潜入をした際に衣装部さん見せてもらったじゃないですか。でそこにも結構白いワンピースがたくさんあって写ってると思うので、気になる方は SOD 本社に入った YouTube 動画をご覧ください。あとね、まだあるんですよ。ちょっと待ってくださいね。シーンごとにシャワー浴びるって話したじゃないですか。それって全部洗わないってことは分かりますよね、さすがに。え、どういうことですか。え、あの顔は洗わない、頭も洗わないで、こっから下だけ洗うんですよ、毎回。顔色とかされたら、された部分落として、そこまたメイクしていくっていう感じ。で、例えば髪とかについたら、精子がついた部分の毛をこうやって持って、こうやって洗って、乾かして、またまとめるっていう感じで。全部やらないです。全部はやらないです。やったらだって、とんでもない時間が。っていうのも、意外ともしかしたら、あるあるになるのかな。あとはビールとか飲酒物だと、まあ、缶出るじゃないですか。そのラベルが結構オリジナルに作り変えられてることが多い。え、そうなんですか。そう、ラベルとか写せないから全部モザイクになっちゃうんで、制作さんとかが用意したオリジナルのラベルに作り変えられてることが多い。あとラベルの方をなるべく持つようにするとか、ディズニーキャラクターが出ないようにするとか。結構モザイクがない方がいいんですか。何を思ってるのか分かんなくなっちゃいません、だって。あー、そっかそっか、うん、って思ったらやっぱよりリアルさを求めるためにはルールを明かしてってことなんですね。そうですね、すごい制作さんが努力してくれてます。あとは潮吹きでカメラに撮影することあるんですけど、カメラかけるやつ、カメラにかけるやつは音が普通にここにかけていいよって言われたら、そこをめがけてキュッて吸うだけ。文字のカメラに直接かけるんですか。はい。壊れないですか。わかりません。今のとこ壊したことはないです。で、タイミングいい時にカメラマンさんがサッて拭いて終わり。カメラマンさんにもかかってるってことですか。あ、かかること全然あると思いますよ、スタッフさんにも。いる場所によっては。へー、優しいので皆さんご褒美って言って、ご褒美って言ってくれるんですね。言ってくれる。はい、皆さんいかがでしたか。AV の小ネタをお話ししてみました。これを見て AV を見るのがもっと楽しくなってくれたら嬉しいです。ぜひ作品はファンザで購入してください。よろしくお願いします。それではチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。ただいまひろでした。バイバイ。